皆さんこんにちは。プログレッシブサイエンスニュースのお時間です。中の人が喋らないタイプのフリー素材の VTuber。量子力学が決定論的観点から見ると奇妙に見えるからといって、論理を飛躍させてスピリチュアル界隈に利用させることは絶対に認めない。ナンバー7こと7が電子の海からお送りいたします。このチャンネルでは日々進歩する科学の最新情報をニュース番組のようにスタイリッシュに、そして分かりやすくお伝えします。本日のニュースはこちら。謝英口順にまた一つ裏付けが追加。オウム解釈、割と強めに反証される。トゥエンテ大学の研究チームは、量子トンネル効果における量子の振る舞いについて、古典論的量子論の一つであるオウム解釈を適用した場合、決定論的にポテンシャル障壁に突入した量子は、障壁内で無限に静止すると解釈できてしまうことに対して、そういった条件を光子で再現して確認できる実験系を構築。実験系における時間的要素と仮想的に障壁にとらわれた光子の減衰率の測定から計算した結果、ポテンシャル障壁内の光子の滞在時間は有限となることが導かれました。これにより、やはり量子の振る舞いは非決定論的であり、トンネル効果による粒子の透過性は観測による量子の波動関数収縮の結果であるという謝英口順の解釈をまた一つ裏付ける形となりました。前回も量子力学についての研究でしたが、その前回の内容に比べると今回は同じ量子力学でもだいぶ優しいですね。それもそのはず、前回は量子力学及び量子論の原理的な過程を全て認めた上での研究で、今回はその原理的な部分そのものを調べる研究なため、古典物理的な前提に即して行われているためです。前提知識の部分は初期の前期量子論付近の知見となるため、量子論とオカルトの違いがよくわからないといった人にとっては必見の内容ですよ。遡ること1905年、ミクロ領域においてエネルギーは連続的な値を取らず、必ずある定数の整数倍、つまりなぜか飛び飛びに推移するということを記述した。直近に発表されていたプランクの法則を導入し、電磁波には粒子と波両方の性質があるという仮定のもと、特定の波長の光を当てると物体から電子が飛び出すという光電効果が説明されました。この光には波と粒子両方の性質があるという仮定のことを光量子仮説と言います。これによりプランクの法則ではエネルギー量子仮説として、振動子のエネルギー振幅のことを表していた量子という概念は物質粒子でもあり波動でもあるという現象論的に未知の状態を表す概念となり、同年に発表されたブラウン運動の論証による統計力学と相対時空で事象を記述する相対性理論とともに、量子論として物理学の理論体系の中で加速度的に発展していくこととなります。光量子仮説の発表から約20年後、今度は量子という性質は光だけではなく、全ての物質粒子が持つものであるとの論証がなされることになります。これは光の粒子としての光子が同時に電磁波という波動性を持つというのと同様に、例えば電子などの質量を持つ物質粒子も波動性を持つということであり、光波に対して物質波と名付けられました。当初高等無形という見方も多かったこの考えでしたが、この物質波の概念を仮説上の原子核に付随する電子軌道に導入することで、なんと当時詳細部分に不備のあったボアの原子モデルが完成することとなり、量子論は物理学においての本質的な部分を議論する上で無視できないものとなります。ここまでの一連の流れを前期量子論と言います。その後、量子の振る舞いを記述するために行列計算を導入した行列力学や、波動をそのまま微分方程式として扱う波動力学として、量子論は量子力学として古典論的解釈を置き去りにして独自発展していく流れとなり、やがて古典論的物理平等の大前提である決定論自体を否定せざるを得ないフェーズに突入し、この世の事象は確率的であるとする確率解釈や、波と粒子という排他的性質の両立が現象論的に事象の規定的な事実であるとする相補性原理の提唱とともに、状態は観測により初めて確定するというコペンハーゲン解釈、厳密には謝英仮説が提唱され、約1世紀にわたる数々の論争と実験を経る中で、その結論はそっちのけで原子核技術やエレクトロニクスに当たり前のように導入されていき、今日では謝英仮説を合理的に扱う謝英口順が量子力学の標準論となっています。
この量子論及び量子力学の歴史の流れについては、当チャンネルでもう少し詳しくまとめた YouTube 初の過去動画がありますので、まだ見たことないよって方はよければご覧ください。さて、それでは量子論に関しては、古典論的な平等は完全に捨ててしまえばいいかというと、そんなことはありません。あえて古典論的な前提を採用して量子の振る舞いを考えることで、これまでになかった新しい命題が発見されたり、画期的な実験手法が開発されることもあるからです。今回の研究は、そんな研究の一つとなります。確率解釈や社営公順が出てくる以前にも、量子の解釈については当然のごとく議論されていました。その一つに、あくまで粒子は決定論的な存在であり、先行する未知の波動によってその挙動が複雑に決定するため、結果的に確率的にしかその局所実在性が求められないとする解釈があります。これをボーム解釈と言います。ボーム解釈は前期量子論で物質波を提唱したルイ・ド・ブロイが考案したパイロット波理論を元にしており、前述のようにこのパイロット波が不規則に粒子を先導することで粒子の持つ波動性を説明しています。ちなみにこういった決定論的な未知のプロセスによって量子の挙動が決まっているとする理論体系の総称を隠れた変数理論と言います。パイロット波って何？本当にあるの？と言われると、それが分かったらそもそも量子の振る舞いが決定論的に分かるよねとなるので、わりかしちょっと無理がある論理的誤謬をはらんだ理論とはなりますが、これにより導かれたボーム力学という理論体系はやっぱり確率的にですがそれなりに量子の挙動を表せるため、完全に無視することはできない理論でもあります。とはいえ結果が確率的なら結局行列力学や波動力学でいいじゃんということにもなるので、提唱後割と早い段階で研究は下火となり、ベルフ等式の破れでほぼ決定論的解釈が否定された現在、隠れた変数理論の一つとして表舞台からは消えた理論となっています。そんなボーム解釈ですが、それでもあえてこれを前提に考えると、古典物理的な新しい命題が発生することが近年分かってきました。量子論における量子トンネル効果。これは社営公順を前提に置くと、存在確率が観測により収束することで、ポテンシャル障壁に関係なく粒子としての位置が確定するということで説明されます。ボーム解釈でこれを説明する場合は、不規則なパイロット波が粒子を障壁の向こう側へと先導することで、軌道は絶対的に決まっていますが、観測の観点では確率的にそうなると説明されます。ただこの場合、計算上はポテンシャル障壁内へ突入する先導もあり得るということになるため、そうなった粒子はポテンシャル障壁となる領域の中で永遠に静止するということになります。すると相対性理論に違反してたり、そもそも障壁に入ることはできないだろうというツッコミも入りますが、計算上はそうなるので検証したくなるのが科学者という生き物です。そんなわけで実際のとこどうなのかやってみたわけです。実験ではミツコを用い、仮想的にポテンシャル障壁となる領域を何度も通過させることで、障壁領域の光子の滞在時間が計測結果から算出して無限大になるのかどうかを調べました。結果、それは有限であることが分かりました。これはつまり、ボーム解釈ではトンネル効果自体は説明できるものの、その説明の中身となる力学的な挙動は全く異なるということになります。要するに、これはボーム解釈の反証となる一つの知見となるわけですね。そして、他にこれを説明できる解釈が現在非決定論的解釈しかないため、間接的に社営公順を弱めにですがまた一つ裏付けたとも言えます。ただしこの研究は前述の通りそもそも解釈の是非を目的としたものではなく、新しい命題に対しての知見と実験系の開発が目的のものなので、そういう意味ではとても意義のある研究です。ベルフ等式やスリット実験の実験系、またレーザー関連や核物理関連などでもそうですが、そんな実験系無理でしょうとすら思う実験系を開発してきた実験物理学者さんたちのほとばしる情熱と不断の努力にはいつも脱帽させられますね。今回の研究論文は現在ネイチャー誌においてオープンアクセスとなっています。どなたでもご覧になれますので、興味のある方はぜひアクセスしてみて、複雑な実験系と複雑な理論の絡みで、これ実際にはどういうことやってんのかよくわかんねえとなる世界を体験してみましょう。それでは今回はこれでお別れです。気に入りましたらまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。
オツグレッシブ。この動画は我が国における科学知識の一般理解及び科学知識のエンタメ活用を推進するプロジェクト PSN in ほとばしる科学講座とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。